我好攰。私はひどく疲労を感じています。我好攰。我唔明白。私には意味が理解できません。我唔明白。唔使客氣。お気になさらず。唔使客氣。我好驚。私はとても恐怖を感じます。我好驚。我屋企有一隻貓仔。私の家には小さな猫がいます。我屋企有一隻貓仔。我喺醫院做嘢。私は病院で働いています。我喺醫院做嘢。我成日食蘋果。私はフルーツのリンゴをよく食べます。我成日食蘋果。我哋食飯啦。さあ、食事を始めましょう。我哋食飯啦。你叫咩名？あなたのお名前を教えてください。你叫咩名？我都係咁諗。私もあなたと同じ意見です。我都係咁諗。下次見。それでは、またお会いしましょう。下次見。我鍾意去泳池。私はプールに行くのが好きです。我鍾意去泳池。我喺學校教書。私は學校で生徒に教えています。我喺學校教書。呢度好悶。ここはあまり面白くありません。呢度好悶。嗰度有一隻狗。あそこに犬がいるのが見えます。嗰度有一隻狗。你最近點啊？今日の調子はどうですか？你最近點啊？不如一齊行啦。私と一緒に来てくださいませんか？不如一齊行啦。佢好開心。彼女はとても喜んでいます。佢好開心。佢係一個好高嘅男人。彼はとても大きな人です。佢係一個好高嘅男人。我覺得唔係。私は少し違うと思います。我覺得唔係。我病咗，好唔舒服。私は體調がとても悪いです。我病咗，好唔舒服。呢度有一本有趣嘅書。ここに面白い本があります。呢度有一本有趣嘅書。係啊，冇錯。はい、その通りです。係啊，冇錯。我架車唔新。私の車はあまり新しくありません。我架車唔新。請你喺度等一陣。少しだけここにいてください。請你喺度等一陣。你好。ごきげんよう。你好。佢成日食薄餅。彼はよくピザを食べます。佢成日食薄餅。我想飲水。私はお水が飲みたいです。我想飲水。非常之多謝你。本当に感謝します。非常之多謝你。Hello。やあ。Hello。你今年幾多歲？あなたの年齢はいくつですか？你今年幾多歲？我買咗20本雜誌。私は雑誌を20冊買いました。我買咗20本雜誌。屋企前面有個小花園。家の前に小さな庭があります。屋企前面有個小花園。我同朋友踢波。友達とサッカーをして遊びました。我同朋友踢波。以前我喺大學讀書。昔、私は大學で勉強していました。以前我喺大學讀書。呢個幾多錢？これの値段はいくらですか？
呢個幾多錢？我叫湯姆。私の名前はトムと言います。我叫湯姆。我哋一家人養緊一隻狗。家族みんなで犬の世話をしています。我哋一家人養緊一隻狗。今日天氣好好，天空好靚。今日は天気が良くて空が綺麗です。今日天氣好好，天空好靚。我好快返嚟。私はすぐに戻ります。我好快返嚟。我嘅公寓有個露台。私のアパートにはベランダがあります。我嘅公寓有個露台。屋企有一間煮嘢食嘅房。家には料理をするための部屋があります。屋企有一間煮嘢食嘅房。我住喺巴黎。私の住む町はパリです。我住喺巴黎。我想食啲甜嘢。何か甘いものが食べたいです。我想食啲甜嘢。我哋冇現金。私たちは現金を持っていません。我哋冇現金。我最近買咗部新手機。最近、新しいスマートフォンを買いました。我最近買咗部新手機。我同佢係好朋友。私と彼女はとても親しいです。我同佢係好朋友。呢支係用嚟寫字嘅筆。これは書くためのペンです。呢支係用嚟寫字嘅筆。請問點樣稱呼你？何とお呼びすればいいですか？請問點樣稱呼你？出面天氣好差。外は天気が悪いです。出面天氣好差。你幾重啊？あなたの重さはどれくらいですか？你幾重啊？客廳有一部電視機。居間にテレビを置いています。客廳有一部電視機。今日有太陽。今日は太陽が出ています。今日有太陽。我喺健身室做運動。私はスポーツクラブで運動しました。我喺健身室做運動。我12點食晏。私は12時にご飯を食べます。我12點食晏。我會執乾淨間房。私は部屋をきれいにします。我會執乾淨間房。我有好多認識嘅人。私には知り合いがたくさんいます。我有好多認識嘅人。我朝早淨係飲紅茶。私は朝は紅茶しか飲みません。我朝早淨係飲紅茶。我個頭好痛。頭が痛くてつらいです。我個頭好痛。我喺超級市場買嘢。スーパーで買い物をしました。我喺超級市場買嘢。我而家學緊德文。今、ドイツの言葉を勉強しています。我而家學緊德文。你喺大學讀咩科？大學では何を勉強していますか？你喺大學讀咩科？你跑得快唔快啊？あなたは走るのが得意ですか？你跑得快唔快啊？我住嘅唔係公寓。私の家はアパートではありません。我住嘅唔係公寓。我唔知啊。私はそれを知りません。我唔知啊。嗰個想法唔係幾好。それはあまり良くないですね。嗰個想法唔係幾好。你身高有幾多？あなたの身長はどれくらいですか？你身高有幾多？我去買衫。服を買いに出かけます。
我去買衫。我鍾意睇書。私は読書が好きです。我鍾意睇書。我搭巴士。私はバスで移動します。我搭巴士。屋企有一間食飯嘅房。家には食事用の部屋があります。屋企有一間食飯嘅房。呢個好有趣。これはとても興味深いです。呢個好有趣。我冇上法文堂。私はフランス語の授業は受けていません。我冇上法文堂。我買咗幾本雜誌。私は雑誌を数冊買いました。我買咗幾本雜誌。我今年25歲。私は25歳になります。我今年25歲。我喺公司做嘢。私は会社員をしています。我喺公司做嘢。你鍾唔鍾意食甜嘢？あなたは甘いお菓子を食べますか？你鍾唔鍾意食甜嘢？你成日做運動嗎？あなたはよく運動をしますか？你成日做運動嗎？佢而家忙唔忙啊？彼は今忙しいですか？佢而家忙唔忙啊？你而家喺邊度啊？あなたが今いる場所を教えてください。你而家喺邊度啊？ Hello， 你最近點啊？やあ、調子はどう？ Hello， 你最近點啊？你識唔識講日文啊？日本語で会話ができますか？你識唔識講日文啊？你明唔明啊？すべて理解できましたか？你明唔明啊？你有冇車牌啊？あなたは運転免許を持っていますか？你有冇車牌啊？嗰個伯伯好聰明。そのおじいさんはとても頭がいいです。嗰個伯伯好聰明。我嘅愛好係睇劇。私の趣味はドラマを見ることです。我嘅愛好係睇劇。佢中午12點食飯。彼は昼の12時に食事します。佢中午12點食飯。我有兩隻手。私には両手があります。我有兩隻手。呢個有幾重啊？これの重量を教えてください。呢個有幾重啊？我屋企有浴室。私の家にはお風呂があります。我屋企有浴室。我哋休息一陣啦。少しだけリラックスしましょう。我哋休息一陣啦。你有冇去健身室啊？運動クラブに所属していますか？你有冇去健身室啊？佢係一個20歲嘅後生仔。彼は20歳の若者です。佢係一個20歲嘅後生仔。我去訓練。私はトレーニングに行きます。我去訓練。呢件行李好重。この荷物は重くて持ちにくいです。呢件行李好重。我打算去戲院。私は映画館に行く予定です。我打算去戲院。你屋企有冇養動物啊？あなたの家に動物はいますか？你屋企有冇養動物啊？你打算去邊度啊？目的地はどちらですか？你打算去邊度啊？我喺森林度散步。私は森の中を散歩しました。我喺森林度散步。我睇咗一套好睇嘅戲。私は面白い映画を楽しみました。我睇咗一套好睇嘅戲。我聽日唔使上堂。
明日は私の授業が休みです。我聽日唔使上堂。佢唔食甜嘢。彼は甘いものを食べません。佢唔食甜嘢。我屋企有兩隻動物。私の家には2匹の動物がいます。我屋企有兩隻動物。我兄弟喺醫院做嘢。私の兄弟は病院で働いています。我兄弟喺醫院做嘢。我去廣場道。私は広場に出かけます。我去廣場道。我搭火車去大學。私は電車で大學に行きます。我搭火車去大學。你做咩工作啊？あなたの職業を教えてください。你做咩工作啊？佢唔鍾意睇書。彼女は読書が好きではありません。佢唔鍾意睇書。佢而家喺廚房煮緊嘢食。彼は今、台所で料理中です。佢而家喺廚房煮緊嘢食。出面天氣變差啦。天候が崩れています。出面天氣變差啦。我夜晚好早就瞓覺。私は夜はすぐに休みます。我夜晚好早就瞓覺。我有一個家姐。私には姉が一人います。我有一個家姐。我有好多存款。私には貯金が十分にあります。我有好多存款。我以前係做寫字樓嘅。私は以前は会社員でした。我以前係做寫字樓嘅。佢唔會彈樂器。彼女は楽器を弾きません。佢唔會彈樂器。我朝早唔食嘢。私は朝は何も口にしません。我朝早唔食嘢。本字典喺張台上面。辞書はテーブルの上に置かれています。本字典喺張台上面。你有冇好熟嘅人啊？あなたには親しい人がいますか？你有冇好熟嘅人啊？好高興認識你。はじめまして。好高興認識你。我鍾意紅色。私は赤色が好きです。我鍾意紅色。佢有冇去街市啊？彼は市場へ出かけましたか？佢有冇去街市啊？你可唔可以幫我手啊？これをサポートしてもらえますか？你可唔可以幫我手啊？我有好多功課要做。私には課題が山積みでした。我有好多功課要做。我住喺一條安靜嘅村入面。私は靜かな村で暮らしています。我住喺一條安靜嘅村入面。嗰隻白狗好後生。あの白い犬は若いです。嗰隻白狗好後生。我會享受一個好開心嘅假期。私は素晴らしい休日を楽しみます。我會享受一個好開心嘅假期。我嘅愛好係打羽毛球。私の趣味はバドミントンです。我嘅愛好係打羽毛球。我睇新聞。私はニュースを確認します。我睇新聞。係啊，我成日聽歌。ええ、私はよく歌を聴きます。係啊，我成日聽歌。佢食唔食甜品啊？彼はデザートを食べますか？佢食唔食甜品啊？我身體好唔舒服。私は体調が優れません。我身體好唔舒服。我冇認識到新朋友。私には新しい知り合いはできませんでした。
我冇認識到新朋友。你係咪獨生子女啊？あなたは一人っ子ですか？你係咪獨生子女啊？你喺公司負責做咩啊？あなたの会社での役割は何ですか？你喺公司負責做咩啊？我唔食得堅果。私はナッツ類が食べられません。我唔食得堅果。你一個星期做幾多次運動啊？週に何回スポーツをしますか？你一個星期做幾多次運動啊？今日好似會打風。今日は嵐になりそうです。今日好似會打風。我去探阿爺。私はおじいちゃんに会いに行きました。我去探阿爺。我日日都要上堂。私は毎日授業があります。我日日都要上堂。我可以喺屋企洗衫。私は家で服を洗えます。我可以喺屋企洗衫。我成日開收音機。私はラジオをよく流しています。我成日開收音機。我阿爸今年60歲。私の父は60歳になります。我阿爸今年60歲。我打算去買嘢。私は買い物に出かける予定です。我打算去買嘢。佢而家傾緊電話。彼女は今、通話中です。佢而家傾緊電話。好開心可以同你傾偈。あなたとお話できてよかったです。好開心可以同你傾偈。我以前有一隻黑狗。昔、私には黒い犬がいました。我以前有一隻黑狗。我準備緊考試。私はテストの準備をします。我準備緊考試。我尋日溫咗書考試。昨日はテスト対策をしました。我尋日溫咗書考試。多謝你嘅幫忙。ご協力に感謝します。多謝你嘅幫忙。我見唔到我兄弟。私は兄弟とはすれ違いました。我見唔到我兄弟。你擅長做咩運動啊？どんな運動が得意ですか？你擅長做咩運動啊？佢而家休息緊。彼女は今休んでいます。佢而家休息緊。可唔可以碌卡啊？カード決済は可能ですか？可唔可以碌卡啊？佢哋打算休息。彼らは休む予定です。佢哋打算休息。我可以行路去返工。私は職場まで歩いて行けます。我可以行路去返工。你熄咗啲音樂。あなたは音楽を止めましたね。你熄咗啲音樂。有邊個會嚟參加聚會啊？宴會には誰が参加しますか？有邊個會嚟參加聚會啊？我今日唔買嘢。今日は買い物をしません。我今日唔買嘢。我9點返到公司。私は9時に職場に着きます。我9點返到公司。我哋覺得好悶。私たちはとても退屈しています。我哋覺得好悶。我喺屋企煮飯食。私は家でご飯を作りました。我喺屋企煮飯食。你而家做緊咩啊？あなたの現在の作業は何ですか？你而家做緊咩啊？火車8點開出。電車は8時に出ます。火車8點開出。點解佢唔鍾意食甜嘢啊？
どうして彼は甘いものが嫌いなのですか？點解佢唔鍾意食甜嘢啊？我喺咖啡室食晏。私はカフェでランチを食べます。我喺咖啡室食晏。唔該幫我攞行李。荷物を持つようお願いします。唔該幫我攞行李。請話俾我知你嘅聯絡方法。あなたの連絡先を教えてください。請話俾我知你嘅聯絡方法。得閒嗰陣我會睇戲。時間があるときは映畫を見ます。得閒嗰陣我會睇戲。個螢幕係熄咗嘅。畫面は消しています。個螢幕係熄咗嘅。佢會參加排球比賽。彼女はバレーボールの試合に出ます。佢會參加排球比賽。我開始學外語。私は外國語の勉強を始めます。我開始學外語。我哋冇做運動嘅習慣。私たちには運動の習慣がありません。我哋冇做運動嘅習慣。呢啲零食好好食。このお菓子はとても美味しいです。呢啲零食好好食。你有冇鍛煉身體啊？あなたは体を鍛えていますか？你有冇鍛煉身體啊？麻煩你講多次啊。もう一度繰り返してお願いできますか？麻煩你講多次啊。你嘅預算係幾多啊？あなたの予算はどれくらいですか？你嘅預算係幾多啊？唔該指條路俾我睇。どうか場所を案內してください。唔該指條路俾我睇。放假嗰陣你會做咩嚟玩啊？休日は何をして楽しみますか？放假嗰陣你會做咩嚟玩啊？一個星期有幾多堂啊？レッスンは週何回ですか？一個星期有幾多堂啊？我要去買水同埋雞蛋。私は水と卵を買わなければなりません。我要去買水同埋雞蛋。對唔住，我唔明白。ごめんなさい。私は理解できませんでした。對唔住，我唔明白。噪音令我覺得好大壓力。騒音は私のストレスになります。噪音令我覺得好大壓力。我識講日文同埋中文。私は日本語と中國語ができます。我識講日文同埋中文。你鍾意食咩餸啊？あなたはどんな料理が好きですか？你鍾意食咩餸啊？佢每朝都會去跑步。彼は毎朝ジョギングをします。佢每朝都會去跑步。我要去洗手。私は手を洗う必要がありました。我要去洗手。我好叻溜冰同埋滑雪。私はスケートとスキーが得意です。我好叻溜冰同埋滑雪。你有冇為咗健康做啲咩啊？健康のために何かしていますか？你有冇為咗健康做啲咩啊？你身體好返未啊？體調は回復しましたか？你身體好返未啊？我係1月出世嘅。私は1月生まれです。我係1月出世嘅。嗰隻小白貓好得意。あの小さな白い猫はかわいいです。嗰隻小白貓好得意。今晚輪到佢煮飯。今晩は彼女が料理当番です。今晚輪到佢煮飯。佢自己帶飯盒。彼女はお弁当を持参します。佢自己帶飯盒。
你將來嘅夢想係咩啊？あなたの将来の夢は何ですか？你將來嘅夢想係咩啊？佢今日有咩計劃啊？彼女の今日の予定は何ですか？佢今日有咩計劃啊？佢今日忙唔忙啊？彼は今日忙しいですか？佢今日忙唔忙啊？我去探親戚。私は親戚に会いに行きます。我去探親戚。我嘅故鄉係加拿大。私の故郷はカナダです。我嘅故鄉係加拿大。我尋日睇咗書。昨日は読書をしました。我尋日睇咗書。佢而家用緊電腦。彼女は今パソコンに向かっています。佢而家用緊電腦。尋晚我哋慶祝咗。昨晩は私たちでお祝いをしました。尋晚我哋慶祝咗。我阿婆以前係做護士嘅。私の祖母は看護師でした。我阿婆以前係做護士嘅。我夜晚會做瑜伽。私は夜にヨガをします。我夜晚會做瑜伽。我係黑色短頭髮嘅。私は短い黒髪です。我係黑色短頭髮嘅。你鍾唔鍾意聽電台節目啊？ラジオ番組を楽しみますか？你鍾唔鍾意聽電台節目啊？你可唔可以幫下手啊？少し力を貸してくれませんか？你可唔可以幫下手啊？祝你早日康復。どうぞお大事にしてください。祝你早日康復。佢好少做運動。彼女はたまにしか運動しません。佢好少做運動。啲茶凍晒啦。お茶が冷めてしまいました。啲茶凍晒啦。我每晚都會拉筋。私は毎晩ストレッチをします。我每晚都會拉筋。今晚我煮飯。今夜は私が料理します。今晚我煮飯。你鍾意邊啲樂隊啊？どんなバンドが好きですか？你鍾意邊啲樂隊啊？你對外語冇興趣。あなたは外国語に興味がありませんね。你對外語冇興趣。我啲親戚住喺鄉下。私の親戚は田舎で暮らしています。我啲親戚住喺鄉下。你放假會做咩啊？休みの日はどう過ごしますか？你放假會做咩啊？你幾點起身啊？起床時間はいつですか？你幾點起身啊？我哋去劇院。私たちは劇場へ行きます。我哋去劇院。我哋日日都要返公司。私たちは毎日会社へ通勤します。我哋日日都要返公司。我哋週末去咗博物館。週末に美術館を訪れました。我哋週末去咗博物館。你放假一路都喺度休息。休日はずっと休んでいましたね。你放假一路都喺度休息。今晚我哋喺屋企睇影片。今晩は家でビデオを楽しみます。今晚我哋喺屋企睇影片。我阿爸好叻煮餸。私の父は料理が得意です。我阿爸好叻煮餸。你屋企人多唔多啊？家族は多いですか？你屋企人多唔多啊？佢哋搬咗去另一個國家。彼らは別の国へ引っ越しました。佢哋搬咗去另一個國家。你係咪好晏先瞓啊？
就寝時間は遅いですか？你係咪好晏先瞓啊？佢覺得有單車就夠啦。彼は自転車で満足しています。佢覺得有單車就夠啦。我唔鍾意去飲酒聚會。私は飲み會は苦手です。我唔鍾意去飲酒聚會。放假有咩開心嘢做啊？休日の楽しみは何ですか？放假有咩開心嘢做啊？我朝早6點起身。私は6時に目が覚めます。我朝早6點起身。我哋播緊音樂。私たちは音楽を流しています。我哋播緊音樂。你住邊度啊？あなたの住所はどちらですか？你住邊度啊？今日使唔使返工啊？今日は出勤日ですか？今日使唔使返工啊？我到晏晝都冇食過嘢。私は昼まで何も食べませんでした。我到晏晝都冇食過嘢。尋晚你有冇去參加活動啊？昨晩はイベントに參加しましたか？尋晚你有冇去參加活動啊？今朝食咗咩啊？今朝のメニューは何でしたか？今朝食咗咩啊？我家姐住喺外國。私の姉は海外で暮らしています。我家姐住喺外國。我哋暑假會去旅行。私たちは夏休みに旅行へ行きます。我哋暑假會去旅行。我啲親戚喺德國。私の親戚はドイツにいます。我啲親戚喺德國。你幾時開始學語言㗎？いつから語學を始めましたか？你幾時開始學語言㗎？聽日我會去泳池。明日はプールへ通います。聽日我會去泳池。你放假得唔得閒啊？休日はお時間がありますか？你放假得唔得閒啊？我阿爸喺學校做老師。私の父は學校で先生をしています。我阿爸喺學校做老師。你喺邊個國家出世㗎？生まれた国はどこですか？你喺邊個國家出世㗎？今年我哋唔去旅行住。今年は旅行を我慢します。今年我哋唔去旅行住。我阿哥係做工程師嘅。私の兄はエンジニアです。我阿哥係做工程師嘅。下個星期佢哋會返屋企。來週彼らは実家に帰ります。下個星期佢哋會返屋企。我喺公司做文職。私は會社で事務をしています。我喺公司做文職。聽日有個重要嘅會議。明日は大事な會議があります。聽日有個重要嘅會議。唔好意思，我冇現金。ごめんなさい、現金を持っていません。唔好意思，我冇現金。你幾時放假啊？あなたのお休みはいつですか？你幾時放假啊？